第4次産業革命を IoT や人工知能だとすると、第5次産業革命何が来ると思いますか？まあ、やっぱり環境系じゃない？うん。環境系、海きれいにするとか、なんか宇宙とか、あとは宇宙か、やっぱ。宇宙と海底ですかね。うん。その今まで、その行ったことがないところから資源を求めるとか、そういうような話になってくると思うから、から帝国主義のその、行く末って感じですよね。だから、まあ、空と海、あれ地底、うん、そういったところにその視野を伸ばしていくっていうのが、産業、新たな産業革命になると思いますけどね。そこで今まで取れなかった資源とか、例えば宇宙でさ、金山とか発見されたらさ、うん、さらに金ができるわけで、うん、それっていうのも地球に新たな富がもたらされるということになりますから、うん、そういった意味ではね、その IT とかとはさらに別次元の、インパクトっていうのはあると思いますけどね、ってな感じですかね。電気自動車とか、電気自動車とかっていうのは IT に入るんじゃない？どっちかって。あ、電気自動車は電気自動車じゃないか。その自動運転車ですよね。自動運転車とかは IT に入るんじゃないかな。ってな感じですかね。